フィリピンの食べ物ですよね。口に合うかどうかなんですけども、結構合うと思います。で、醤油とかビネガーとか、その辺、日本の調味料、まあ中華料理の影響を受けてるフィリピン料理なので、日本人に結構あったりすると思うんですよね。アドボとか僕大好きで、まあ肉の煮込みなんですけども、これは日本人にも合うなと思います。で、フィリピン料理ってやっぱりベトナム料理とかね、タイ料理とか、アジアの料理と比べて人気ないですよね、日本で。まあ、知られてないというか。で、実際フィリピン料理の店って日本にもあるんですけど、日本に住んでるフィリピン人だけが行ったりする感じなんですよね。なのであんまり知られてないんですけども、結構フィリピン料理は安くて美味しいなと。ただ脂っこくて野菜が少ないっていうのがちょっと難点ですよね。なので現地住むときはちょっと健康をちょっと考えた方がいいのかなと。まあ、和食は現地でも食べられるので、レベル的には結構高いですね。なので安心かなと思います。